皆様こんにちは。数学ラブです。数字を数学するということで、今回は0、1、2、3からできる4桁の数で12の倍数となる数を探していきましょう。ちなみに私は学校では習わないようなことも含めた面白数学動画を投稿したり、就職活動中の大学生の方や転職を考えている社会人の方のお役に立てるよう SPI の動画を投稿しています。よろしければぜひチャンネル登録をお願いします。問題です。0、1、2、3からできる4桁の数で12の倍数となる数はいくつですか？答えは1320、3120、3012、1032です。ではなぜそうなるかを見ていきましょう。12の倍数は3の倍数かつ4の倍数となっていますので、3の倍数は各桁の数の和が3の倍数の時となり、4の倍数は下2桁が4の倍数の時になります。0、1、2、3をすべて足すと6となりますから、これは3の倍数ですので、できる4桁の数はすべて3の倍数となるということがわかります。下1桁目が1、3の時は下2桁目にどの他の数を入れても4の倍数にはなりません。下1桁目が0の時、4の倍数となるためには下2桁目が2の時だけですから、1320と3120となります。下1桁目が2の時、4の倍数となるためには下2桁目が1、3の時で、0は最大桁にはなりませんから、3012と1032となります。いかがでしたか？今回は4桁の数について面白い問題を考えてみました。この動画に対するコメントやご質問、ご意見などもコメント欄から受けたまわっておりますので、気軽にお寄せください。ツイッターもやってます。そしてこの動画がいいな、面白いなと思われた方は高評価とチャンネル登録をお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。